열심히 준비 안 한 사람 같아. 가치가 나이 됐어. JYP 練習生왜 이렇게 잘해? 다시 됐어. JYP のカラーは維持しつつ一段階アップグレードさせたガールズグループを作ろうと思っています。明るくて元気な力が良かったです。ダンスが素晴らしいですね。今まで見た人の中に最高だと思う。I think you're totally a star。合格。合格。ありがとうございます。Listen. 札幌라는 느낌이 어울리는 자연스럽고 건강한 밝은 친구들. 예. 한두 시에 한 명씩만 나와도 감사한데 왠지 한 명은 나올 것 같아요. テレビとか動画でしか見たことがないので実際に会ったら緊張すると思うんですけどすごく会ってみたいです。こんにちは。最初の参加者を呼んでください。辻さん。自己紹介してください。はい、尾崎すずです。18歳です。大学1年生です。アンケートを見ると韓国語が少しできると書いていますよね。本当にちょっとだけです。本当にちょっとだけです。少し話してもらえますか。안녕하세요。제 이름은 오자키 스즈예요. 저는 삿포로 삿포로 대학교에서 한국어를 공부합니다. 만나서 반갑습니다. 질문가 あります。韓国語の전공は日本語で何ですか？전공。尾崎さんは전공이韓国語です。전공이. 전공 뭐예요? 뭐예요? 전공이専攻ですか？専攻。尾崎さんは専攻が韓国語です。経済が。왜냐면 지금 경제학을 전공하고 있잖아요. 가수라는 꿈을 왜 지금까지 조금 더 적극적으로 쫓아보질 않았나요? 高校3年生までは夢がなくて、それで本当は専門学校に行こうと思ってたんですけど、親に反対されて、で大学を受験して、で今通ってるって感じです。小学校の頃からダンスが好きで、それで学校祭とかで妹と一緒にパフォーマンスステージ出たりとかしてたので、
ダンスで受けてみようと思いました。で正式に習ったことはないです。だってどうやって練習主に動画とか見てこうカバーしたりとかそうです。妹とかと一緒に家の中で歌の練習したりとかお互いに高め合ったりとかしながら練習してたんで、やっぱり私はまだダンスも歌も習ってないので、なんかまだ少しだけの不安はやっぱりありますね。 괜찮아요. 저도 대학교 2학년 때까지는 가수 할 거라고 상상도 못했어요. 다이저브 데스. こんな気持ちは初めて大事件だよ。君に出会った途端にドキドキ止まらない。Oh no、 行動はフォービー、スピードアップエビ、たちまち速くなる。ドキドキってドキドキってあれれこれは初めてってどうしよう My love、 like a bulldozer Like a sail, like a soldier。 いいです。いいです。ありがとうございます。ダンスを見せてもらえますか？はい。緊張していますか？ちょっとだけ。歌う時と踊る時に同じくらい緊張していますか？踊る時の方が緊張してないです。そうだと思いました。そうだと思いました。말할 때랑 노래할 때는 섹시한 느낌을 줄 수 있을 거라고 상상도 못했어요. ありがとうございます。 그냥 너무 해맑고 착하고 순하고 이렇게만 보였거든요. 근데 춤을 추는데 갑자기 이 눈빛이랑 표정이 상상도 못했던 섹시한 느낌으로 나와서 깜짝 놀랐어요. 효조도 메츠키가 本当に魅力的です。ありがとうございます。 演技力が素晴らしいです。 지금도 아까 그 24시간의 모자라 춤췄던 여자는 어디 갔는지 모르겠어요 지금. 그 여자 어디 갔죠 지금? ここら辺です。 実力はまだまだ足りないけど、尾崎さんのスター性と可能性を見てチャンスを与えたいと思います。切ってください。切ってください。切ってください。おめでとうございます。東京で会いましょう。はい。お疲れ様でした。お疲れ様です。
감사합니다. 아, 本当に面白いです。아, 춤출 때 느낌이 대박이야. 선도 너무 은근히 또 나름 선도 나와요. 팔다리도 너무 길고. 맘맘맘맘 마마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 가 이제 이걸 스케일 트레이닝이라고 하는데 이제 매일 음정 연습하는 거죠. 뭐 목도 풀고 이제 음정 튜닝하는 거죠. 악기로 치자면 이제 기타 튜닝하듯이. 얼마 동안 해오신 거예요? 가수하기 한 3, 4년 전부터 했으니까 이제 한 뭐 30년 정도 한 것 같은데. 이런 스케일 트레이닝은 이제 30분짜리 다 배워서 이제 매일 해야 되는 거죠. 매일. 귀찮고 지루한 일을 매일 해야 꿈이 이루어지거든요. 자기가 하고 싶은 일을 평생 하려면 그게 가수든 뭐든 매일 성실하게 아주 하기 싫고 귀찮은 일을 꾸준히 오랫동안 하면 자기가 하고 싶은 일을 평생 할 수 있다고 생각해요.失礼します。会えて嬉しいです。失礼します。はいはい、高校2年生の16歳の池松リリアです。よろしくお願いします。アンケートを見ると前に歌手で活動したと書いてますよね。はい。2年前ぐらいに男女混合のグループで活動していて。そのグループの活動でうまくいかなかったことがあって、このオーディションで私自身もっと成長して変わりたいなと思い、ダンス、歌、そしてパフォーマンス、表現力などをたくさんの人に届けたいと思い、このオーディションに受けました。目が覚めればいつも変わらない景色の中にいて、大切なことさえ見えなくなってしまうよ。あなたを包むすべてがあなたを愛し続けるよ。どんな時もそばにいるよ。ありがとうございました。ありがとうございました。ダンスを見せてもらえますか。はい。はい。 Hey, sweetie, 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 sweetie. Hey, そんな退屈な everyday だけど突然君の声止まってた世界が動き出した。寂しい時間はもう終わり。君がくれた秘密の味。もう一回 can be be tiny 甘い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 Sweet lemon とチョコレート髪感はどんな味 You're my candy candy pop pop 君のハニハニな笑顔日々を全て離最高君は candy pop Sweet GGG 正直まずダンスについて評価したら、私が25年間歌手しながら一番大変事が
何かわかりますか？わからないです。体重管理です。体重管理です。体重はダンスに直接影響を与えるからです。춤출 때 몸이 너무 느리고 무거워요. 지금보다 훨씬 더 춤이 가볍고 빨라야 돼요. 歌はまず音程がとても不安定です。不安定です。춤 상태, 노래 상태를 보면 별로 열심히 준비 안 한 사람 같아. 노래 연습도 막 매일 열심히 한 사람 같지 않고 춤도 정말 잘 추려고 체중 관리하고 춤 연습을 오래 열심히 한 사람 같지가 않아. 매일 성실하게 뭘 준비하다가 여기 온 사람 같지가 않아. 온때가良くなるには毎日繰り返すにスケールトレーニングをするしかありません。スケールトレーニングが何かわかりますか？教えてください。그 건반을 갖다 놓고 이거를 이제 키별로 계속 움직이면서 매일 30분 이상 최소한 그 음정들을 따라서 부르는 연습을 해서 몸이 기억하도록 해야 돼요. 다시 말하면 성대가 기억하도록 해야 돼요. 어떤 음정들, 그 사이의 음정들이 나지 않게. 호류 します。保留します。はい。お疲れ様でした。ありがとうございました。はい저는 가수라는 직업이 이 세상에 있는 직업 중에 가장 특별한 직업이 아닐까 생각해요. 너무나 많은 사람들이 꿈을 꾸지만 그 꿈을 이루고 또 그 직업을 평생 할 수 있게 되는 사람은 많지 않아요. 근데 그 꿈을 이루는데 가장 중요한 건 하루하루 자기 자신을 관리해 나가는 거예요. 왜냐하면 춤이나 노래나 다 몸으로 하는 거기 때문이에요. 이 하루하루 어찌 보면 지겨운 하기 싫은 일들을 꾸준히 반복할 수 있을 때 그 꿈을 이룰 수 있고 또 그걸 오래 유지할 수 있다고 믿어요. 매일 그렇게 하지 않으면 내 꿈을 이룰 수 없다고 생각했고 또 지킬 수 없다고 생각하는 것 같아요. 아직도.緊張してきた。緊張してきた。はい。はい。頑張って。押す。ごめん。緊張しちゃう。失礼します。アニョハセヨ、チャヌヒナイムニダ。韓国語喋れないんですけど、今日はパク・ジニョンさんに会うためにオーディションに来ました。今のありのままの自分をパクさんに評価していただけたらありがたいです。よろしくお願いします。会えて嬉しいです。ありがとうございます。アンケートを見ると、はい、アイドル経験があると書いていますよね。17年前に存在していた東京パフォーマンスドールっていうグループの新生東京パフォーマンスドールっていうのができて、研究生っていう形で5年間活動してました。小さいライブ会場で、
月に2回ぐらいライブをしていたんですけども、だんだん減ってしまって7人から2人になっちゃって、それでどうしようっていう時だったんで、その時に二次プロジェクトを始めました。他の人からしたらそのオーディション受けに来たただの子かもしれないんですけど、私はまた新たなスタートを切るために覚悟を決めてきてるので、なんか第二の人生が始まるんだなっていう感覚です。今一番頭に今浮かんだことって何ですか？でもよぎったこと。まあ絶対デビューしたいなってことですかね。やっぱ5年間やってきてデビューしたかったんで泣かないって決めてきたんですけど